皆さんこんにちは、アクイースです。今日はですね、キッチンの木下地を解体していきたいと思います。前回は床が腫れたんで、この続きでここを木解体して材料置き場にして断熱材をめくるか、洗面の床、トイレの床をね剥がしていきたいと思います。それでは行ってみましょう。I can't live without you. I can't breathe without your love.
木下地の解体が終わりました。またもやね、父親に手伝ってもらいました。ありがとうございます。だいぶね、木下地の解体は終わったと思うんですけどね。あと床の解体を進めれば、もう大方ね、解体は終わったのかなと思います。道具置き場は現状こんな形ですね。キッチンにあった釣り戸をそのまま使ってます。今日はね、この辺りで終了したいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。